滞在視聴オールスターズリ、ゼロから始める異世界生活第53話の反応集&感想どうぞ。エミリアタンのドスケベデカコロイでしこり散らかす時間だ。開幕石だ。石田っぽい石田キャラ。レブルス来たところからスタートだ。妻が78人近くもいて無欲とは面白いね。強欲だからエミリアの芋自分のものにしたいのか。会話が成り立たねえこの石田アキラ。こいつが礼儀を語るのか。名を名乗れってぶち切れる石田。無欲なのに名前を教えてもらいたがる。クソうざくて笑った。当たり前だよな。レグルスも返答次第では怒りを鎮めることもあるのか。強欲さんほんまでっかい子供やで。ああ早速仲間割れですよ。レグルスもシリウスも演技エグすぎる。レグルスを燃やしたくなる気持ちはめっちゃわかる。大変盛り上がるオープニング来た。今週もオープニングがある。だとリゼロガには連続でオープニングを流すだと。オープニングあるとか俺はリゼロ見ているのか。オープニングがあるってことは見るアニメを間違えてますね。3期は割と普通にオープニング流れる感じですか。ちゃんとアニメタイアップやる気やってよろしい。この全面対決は2クール目なんだろうな。リゼロは鈴木好美さんの歌もいいんだよな。スイーツ選び中夫。おさないさんが来そうな店だな。スイーツ選んどる場合か。こいつはまた変なやつ出てきた。おっと逃げろ。おいおいおいしぬはあいつ。本当にボスラッシュですごいな。遊び場じゃなくて調理場。グロすぎ。おじさんがトマトジュースに。モブおじさんにも帰りを待つ家族がいたのに。滞在司教大集合やん。おい暴食怖すぎんよ。ファッションが気違いすぎるだろ。なんで至るところに大司教が現れるんだよ。おっとは前菜どころかメイン余裕で晴れるぞ。あのさ、いきなり会って火炎放射とかないだろ。あのさ、言葉よりも先に実況ってどんな教育受けてるの。どんな教育受けてるの。そっくりそのままお返しします。魔女教たち、みんなで社員旅行にでも来てるの。エミリアの伊賀でかすぎて話が入ってこない。石田明が君の頭がおかしいとか言ってるの面白い。なんか仲間割れしてる。こいつら仲悪いな。魔女教同士でも言い争うこともあるのね。そもそもお前ら言葉で喧嘩できたんだ。石田明も高橋理恵も焼けてなくなっちまえ。滞在司教同士は別に仲間というわけじゃないの。二人で勝手に潰し合って対消滅してくれないかな。こいつら少年は助かるルートに入ったっぽい。スバルのエミリアちゃん奪還攻撃。シャマクさん来た。手動音の効果音がシューティングゲームのバトルガレッカみたいだった。存在をハンコだけずらすとは。 EMM めっちゃスバル言葉で説明するやん。インビシブルプロビデンスの言い方めっちゃかっこいい。その手入るっけ。めっちゃキチン棒伸びてるみたいな描写になってる。スバルと琵琶湖の共闘最高。まだ未完成だった新技。女の子に優しく。エミリアタンが傷物になっちゃう。エミリア結婚できそうでよかったね。エミリアタンは俺の嫁。名前知らないのに嫁にしようとしてたんか。女はやっぱり顔だよな。名前も知らず顔だけで好きになるってオタクかな。ただの面食いクソ男じゃねえか。なぜそこで会い。ダメだこいつ、早くなんとかしないと。顔しか見てないし、こいつは確かに死んだ方がいい。ベアコ辛辣ではろた。その通りだけど。スバルも最初はそうなんじゃ。何か気づいちゃった。クズ発言連発すぎるレグルスと突然興奮するシリウス。さすが滞在司教、意味がわからないよ。愛しい愛しい私のケテルギウス。なんだベテコーのフィアンセやったか。恍惚の表情やめろ。スバルがペテルギウス認定されてる。やべえ女に目をつけられた。魔女教マジで頭のおかしいやつしかいねえな。勝手に相手の仮面を名乗ってたのかよ。ペテルギウス限界オタクが存在していることに応天。それってペテルギウスの権利の侵害だよね。ワクサ石田レスバ強くて笑った。レグルスって毎日ツイッターで粘着レスバして燃えてそう。常にブーメランなのに自覚ねえのが厄介なんだよな。変なやつと変なやつって結びつくんやな。目が合っただけで惚れたってオタクじゃないんだから。画面も音声も何もかも狂気だよ。
モブたちやばいことになってるけど。周りが大惨事なんですが。白目向いて血類流してますけど。焼くぞお前。笑ってよいシーンではないのは間違いないんだが、迫真すぎてどうしても笑ってしまう。こんなのペテルギウスもドン引きだったろ。わけわかんねえよ、視聴者の感想。大祭司教は別に仲間同士ってわけでもないから、どんどん状況がめちゃくちゃになっていく。スバルの目も赤くなってる。ゼーレのシナリオ通りだ。レグルスコルニアスはクールに去るぜ。エミリアちゃんがお持ち帰りされちゃう。横連邦じゃねえんだよこのボケ。足が、はぁ。貴重なスバルの足が。右足のお肉をそがれた。めちゃくちゃ痛そう。みんな同じ傷を。スバル共感しちゃったからか。エリアヒールが必要だ。死なない程度の大怪我だけど、これ治せるのか。それぞれが勝手に盛り上がっている。大祭司教みんな揃って頭おかしくて気が狂いそうだ。シリウス・ロマネ・コンティはクールに去るぜ。何もしないで帰るの、怠惰では。攻略の糸口が全然見えないんだよな。ベアトリスもつてなしか。絵面が異様すぎる。足ほぼ吹っ飛んでんのに拍手してるの怖い。金曜の仕事終わった後の僕。こんな時でも下出しで絵面だけおもろなのやめろ。福音書には下がお利口さんな大祭司教。シリウスもレグルスもどうやって倒せばいいんだよ。なんとか乗り切ったな、乗り切ったか。これ死んでないからこのまま進むんか。ここでこのまま死に戻りせんとダメージでかすぎない。場面移り変わってがフィールと耳。二人で朝帰りですか。まへんで。って言い方かわいい。そういやま、似合ったんだったか。ママには顔見せてやれよ。母親が新たに気づいた家庭を壊したくないんだな。マジでガーフィールのママなのか。おお、ジャス、タイガーさん。ゴージャスタイガーさんで通すのか。気づいてないのか、記憶がないのか。客いるところで直接言っちゃ失礼だぞお姉ちゃん。お客様にはおもてなしとそばりよう。わからない慣用句シリーズだ。ね、寝取られだ。今日ハートフルぼっこ会すぎない。今期のテーマは寝取られか。ゴージャスタイガーはクールに去るぜ。お、胃が迫ってきた。のと怖いよのと。今週ものとにギャラ発生していく。腹渡のエルザの幻覚の精神攻撃。死してなお恐怖を与え続ける女、エルザ・グランヒルテ。図工を。ガーフィールの脳が、ガーフィールの脳が。話は聞かせてもらった。この人はいい人そう。ガーフィール警護使えて偉い。記憶喪失アニメ。15年前より前の記憶がないのか、本当にガーフィールのママンだったか。出て行ってから生き埋めになったのか。土砂災害で土砂あってか。よう生きとったの。生きてただけよかったか。記憶のない女を妻に。急展開すぎる。記憶がないの辛すぎる。見つけてくれたのがいい人でよかったと言えばよかったんだけど。本当のことは言わない。あんまり関係掘られたくないよな。何の関係もないって言うしかないガーフの気持ちよ。幸せそうだもんな。壊せないよね。向こうが覚えてないからな。ママの味きたな。ある意味追い打ちだな。それにしてもまんま全然老けてねな。ゴージャス耳、空気読める。耳、めっちゃええやつやないか。匂いで親子だと分かったか。自分の母親が記憶失って、自分のことすら覚えてないの苦しすぎる。ガーフィールって名乗ったら思い出したりしないかしら。名乗り出ることであっちの幸せを壊してしまうかもしれないからな。お前は今泣いていい。ママみを感じるぜ。強いのは知ってるけど強がんなくていい。泣けよ。泣くのを笑うやつがいたら俺がぶん殴る。女の胸でなら泣いてもいいという風潮。胸に飛び込んでいいんですか。耳のさらっとした告白好きすぎるんだが、普段とトーンが違わないのがいい。ゴージャス耳がいてくれてよかった。ママ、これはいいバブミですね。これも耳じゃなくてママだろ。やっと泣けたじゃねえかガーフィール。耳は俺の母さんになってくれるかもしれない女だ。男はいくつになってもマザコンである。やり直し令嬢といいロリコンアニメアは赤。これがロリママってやつか。私にもください。ガー耳という沼がありました。勘のいい子供な上に気遣いもできるいい女だよ。この世界は異常者も多いが、
いい女も多すぎる。いい顔しとる。生きてるって分かっただけでもいいよね。耳にも悲しい過去が。育てるの大変だからって捨てられた。さらっと重いことを言いよって。捨てられた理由がなかなかに辛い。なんとなく境遇が似てる二人だから気が合うのかな。耳も耳で苦労してるよな。耳とガフのコンビ最高すぎませんか。また別の滞在出てきた。もう一人追加だ。どん原因色欲やほいねき。今度は色欲かよ。もう4人いるじゃん。なんだよこの町。こっは幼女戦記始まった。色欲って感じじゃなくない。色欲担当ならもっと英知に話せよ。頭おかしいのしか出てこなくて草も生えない。夫生きてた。あら死んでなかったのか。死に戻りしないで進んだだけマシか。これ死に戻りポイント進んでね。ベアコスヤスヤで可愛い。スバルたちを助けるために力尽きたのか。ほっちゃん、ほあ。傷をつつくな。絶対安静なのにつつく鬼畜。がっつりえぐれてたのに足の形戻ってんじゃん。重ねて直してくっつけたのか。あんまりブロインでビビったのは視聴者もだよ。むしろ他の全員はしちぎれたのか。治癒魔法は他の人に反映されるのかしら。ルスベルが声をかけてくれたからアルたちが来てくれたのか。レムもベアコも眠ってしまった。スバルのために力を使い切って眠ってしまったベアコちゃんけなげ。寝て回復するものじゃないのか。命は投げ捨てるものではない。傷口刺すの容赦なくて笑う。ここでスバルが無茶してもまずどうにもならんからな。くっつけたての足でよく立ってられるなスバル。フェリちゃんかわいいな。だが男だ。お礼のためにやってなくても言われた方が気持ちいいと。しっかりお礼のためにやってるやつ。アルは正直すぎて憎めない感じなのがいい。エンディングがないパターンだった。早速エンディング死んでてくさ。通常エンディングなし。通常営業。エンディングスキップ。ナンパ逆に安心する。オープニングの代わりにエンディングは犠牲となったのだ。キリタカさんってそんな権力あったんか。これラインハルトも同席させるべきでは。町乗っ取られちゃったのか。テロリストに占拠されてるとか。もう湾岸署呼んでくるしかないだろ。滞在司教集まりすぎ。クソみてえな旗だな。放送のためのと多数決すぎる。滞在司教たちは一応連携はしてるのか。魔女兄弟司教って協力し合って作戦とか取るんだな。滞在司教のワーゲンセールだ。魔女の遺骨とかいう特級呪物。魔女の遺骨なんていいからお帰りください。そんなとこに町を作るな。避難所に人間集まってるのも餌場だよな。子供たちいなくなったのか。おいおい嫌な予感しかしないこと言い出した。事件が事件を呼ぶ。ゴージャスタイガーさんの出番来たな。めっちゃゴージャスタイガーだぜガーフ。こんなの聞かされたら助けないわけにはいかないからな。特に二人は妹と弟だもんな。絶対助けないと。戦う理由がまた一つ。最後のタイトルのゴージャスタイガーでまたうるってきた。犠牲なしで切り抜けられる気配がかけらもしないんですが、どうなるんだこれ。マジで体感2分くらいしかないわ。リゼロ、なんだこの疾走感と満足感は。死に戻りしてやり直す方がいいのに、死に戻るための自殺しなくなったな。以前エキドナに諭されて安易な自殺して死に戻りはしないようになったからな。打ち切りになるのかってレベルで敵が全員出てきたな。四天王ぐらいの数ならまだやれるけど、7人もいるとまとめられがち。7つの滞在と回遊傲慢と憤怒がボスクラスで色欲強欲あたりがかませになりがちな連中。しかし魔欲もこう次々と不快なキャラを作れるもんだ。すごいよな。一人くらいまともな滞在司教いるかなと思ってたが、全員揃いも揃って頭おかしいんだもん。滞在司教同士で飲み会したら大変そうだな。案外ペテコーがムードメーカーだったりして。なんかこう見るとベテルギウスが雑魚っぽく見えるな。実際雑魚だろう。リゼロ第53話視聴させていただきました。いやーなんですかこれ。展開目まぐるしいし、テンポもいいし、めちゃくちゃ面白いですやん。興奮しまくりです。今回なんて泣ける話まで用意してくれちゃって。前半と後半の温度差がえぐかったけど、滞在司教がさらに2人増えて4人になっちゃいました。ワーゲンセールだの、オールスターズだの、滞在司教の人たちの頭おかしい演技が凄まじいです。特にシリウス役の安住千佳さんが素晴らしい。
テテルギウスのフィアンセだったってことが判明しましたが、まさかあの人じゃないよね。レグルスは名前も知らないような人を嫁にするという、さすが強欲の名にふさわしいめちゃくちゃぶり。いやまあ第一印象で 90% 決まるってよく言われるし、顔で決めるってのもあながち間違ってはいない。暴食は暴の名に恥じぬ分かりやすい力でねじ伏せるタイプなのかな。早速死人が出てますが、ここだけどうなったのかわからんまま今回終わったんですけど、オットーとか普通に死んでるだろこれ。誰か助けに来たのかな。そして色欲担当のカペラエメラダルグニか、顔が全部映らない描写だったけどオープニングで普通に出てますね。そして一方ガーフィールはマッマが記憶喪失になって寝取られてました。これは辛い。普通に泣いてしまったよ。記憶がなくなってる分幸せになってるわけで、そら言えないよな。もう隠し子として家族になるしかないな。あの姉ちゃんだけどうにか分からせて。しかしまさかガーフィールかける耳が誕生するとは全くの予想外。今期になって耳めちゃくちゃ出番多くなりましたね。耳に抱かれて男泣きの場面は良かったです。中の人のせいで一方通行さんを思い出してしまうのがちょっとあれだったけど、あら。耳の母性も良いけど、この舌足らずな方言がミックスされてるような喋り方がツボです。一生この声と喋り聞いてたい。しかしガーフィールが曇るとエルザの幻影が出てくるのなんなん。死んでもめっちゃ出てくるじゃん。そんなマッマの家族が大ピンチ。という感じでここから滞在司教たちとの全面戦争って形になるのか。ここに集まってない人たちは何してるんだろう。ラインハルトなんて真っ先に呼ぶべきでしょ。っていうカティーナちゃん含めあの広場に集まった人たちはどうなったの。死に戻ってないってことは犠牲出てないのかな。こっちの味方は今回多いし頼もしいけど、絶対誰かが犠牲になってまた死に戻りはあるんだろうな。今回でセーブポイントになったっぽいし、そもそも暴食もいることを味方陣営がまだ気づいてないんですよね。情報が遅れてるのはフラグですわ。以上、最後までご視聴ありがとうございました。コメント、いいね、チャンネル登録よろしくお願いします。